貧乏人ごときに負けるわけなかろうなのだ。どうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。最下金系実況チャンネルへようこそ。さあ、本日なんですが、皆さん、見てください、このメインデッキ。わかります？そうなんですよ。メインギミック、メインデッキ、エクストラデッキ、すべて UR カードとなっております。皆さん、よく考えてみてください。UR カードというのは、なぜ UR なのか。なぜ UR なのか。そう。強いからなんですよ。強いから、UR に設定されてるんですよ。ってことはですよ、逆に言うと UR カードだけで組んだら負けるわけなくね。ね、わかる？負けるわけないんですよ、 UR カードのみで聞くんだら。ということで今回はね、この理論上最強デッキ UR75 枚デッキでランクマンに挑んでいきたいというふうに思っております。まあギミックとしては、まああんまり難しいギミックなくて、まあ基本的には特殊召喚できるモンスターが多めに入っております。例えば、まあ、パンクラソプスとか、ムラクモとか、まあ、ビッグフットとか、まあ、フルルドリスとか、こういう、まあ、特殊ができるモンスターをいっぱい入れてまして、で、かぐやギミックを使って、なんか怪獣かぐやみたいな感じで戦っていく。あとはね、無限包容とか、エフェクトベーラーとか、雪うさぎ、ハルララとかいった、もうこういう手札誘発系で相手の妨害をし、で、こっちだけなんか特殊化して、で、ギミックバローネスとか出したりとか、あとレベル8のね、モンスター並べて、ランク8を出していったりとかして、戦っていくっていうギミックになっております。はい、まあ、課金額、今現在の私の課金額一応お伝えしておくんですけども、現在、5月の1日時点、111万5060円となっております。はい、デュエルスタンバイ。負けるわけないんですよ、 UR のみで作ってるんですから。 UR のみですよ、何にも入ってないんですよ、 SR 以下。負けるわけないでしょ。まあハンド微妙ですけどね。まあハンド微妙なんですけどね。サラマングレートね。オッケー。サラマングレートはなんか強そうだな。サラマングレートなんかあれだよね。何でも向こうのこのロアっていうカウンタートラップがなんかめっちゃ強いから、これだけなんとかしなきゃいけないっていう話ですよね。あー。かぐや君か。どうしましょうか。とりあえずは愚かな埋葬して。あ、ちなみに、この愚かな埋葬で落とすのは、まあ基本的には村蜘蛛のオロチになってくると思うんですけども、この村蜘蛛のオロチくんですね、コスト取りじゃないですか、特殊がそういうのに8枚、このデッキ結構60枚だから意外と簡単にコスト用意できるっていうね。とりあえず一旦これまんまぶん殴りでいいんじゃない、もう全員出して、なんか余計なね、動きするとカウンタートラップなので無効にされるんで、ここ止めてくれても別にいいんですけど。ちなみにね、あ、うららね、オッケー。まあ、ここでうらら当てられるのはまあいいわ。はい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 。でですね、まあ、一旦スルーしまして、これ全員でぶん殴ればいいんじゃないでしょうか。でけえ足、特殊化してんだけど。なんかある。まあ、これ止めてくるワンチャンありますね。ああ、オッケーオッケー。いいよ。いいよ。ロア止めてくるのいいよ。ビッグフットとか行く。オッケー。了解した。まあ、とりあえずぶん殴るか。一回効果使わずに、はい。なんか確かあれだよね、サラマンガイドの墓地のやつなんか破壊耐性みたいなのあるんだよね。あれ使ってくるかな。とりあえずぶん殴っていくわ。まあ、1800打点ごときではね、私の猛攻は耐えられないってことで。世界は何だか知らないけど、はい。ああはいはいはい、オッケー、ベイルリンクスね。でこれぶん殴って、でこれ通りますかと。なんかありますね、ちょいね。あ、通りますと。で墓地で存在する村蜘蛛のオロチの方がそう。これが UR の暴力。まあ UR の暴力っていうか、ただ単に特殊召喚できるモンスターの暴力。あー、なにー、あっ、くそ、俺の村蜘蛛がてめえ長くやるな。まあしょうがねえ、まあ、いいだろう。ウィッチクラフトゴーリムアルベさんはね、このね、かぐやさんとの結構相性が良くてね、魔法使いなんで、まあ、一回セットしてこれでエンドですかね。まあ相手がどのぐらい展開してくるかによりますけれども、意外とかぐやさん1体召喚するだけで結構強いっていう話ありますかね。まあデッキによっては、100人のサンダーボルト、はい、直命。60枚デッキで直命初手に引いたの強すぎでしょ。これがね、課金者の暴力ですね。はい、課金すると必ず初手に直命が来るようになります。まあ、そういうね、まあ、あれですね、裏仕様もあるといったところ、マスターデュエルはね。うん。
100万も課金すればそれはもうあの好きなカードが初手に持ってこれるっていうスキルが発動してるわけですよ。あ、フォクシーね。あ、オッケー。あー、破壊するのね、いいよ。まあそれはもう一回サンダーボルト止められただけでもよしとしよう。レベル3 2体来るか。おっと、来た。ミラージュスタリオ来た。ミラージュスタリオ、デッキからサラマングレートモンスター行ったら守備位置得しようか。まあまあここもいいでしょう、別に。で1体でファルコ、1体でリンク召喚、ベイルリンクス来た。オーケー、ベイルリンクスも全然いい。でファルコの効果も別にいいや。でそれ回収してるのはまあそんなに関係ない、今は。オーケー、レイジはリンクモンスターの数だけ、あのリンクモンスターのリンクマーカーの数だけ相手を破壊するっていうのがめちゃくちゃ強いトラップカードですよね。ちょ、そろそろ俺もあれだな、あのバーニングドローデッキ作りてえな。でここで、サラマングレイ、サラマンウルフ、サラマン、サンライトウルフか、サンライトウルフ特殊が OK で、ミラージュスタリオ効果、フィールドのモンスターをそれも別に OK で、これ戻すのは別によくて、でここでこいつを戻してしまうと多分もう相手何もできないんですよもう墓地にサンライトウルフ2枚いますからね。もうあのエクストラデッキから送るサンライトウルフいないっていうことは確認済み。はい、ライトニングストーム、はい、最強、はい、 UR の暴力、はい、魔法トラップ破壊はいおらよ、これが UR の暴力だ。手札1枚で何ができる、いくぜバトルフェイス。さあ圧倒的かぐやビートが始まるぜ。ほらや、ほらミンツーだ、やることねえな、タイトだこれが UR の暴力だよ。お前が今見てるカード全部 UR だぞ、わってっか、あの貧乏にはい、 UR75 枚デッキの勝利ですもう今んところ3連勝してるぞ、このデッキ。やっぱ最強なんじゃないか、このデッキやっぱり最強なんじゃないか。今んところ3連勝、もうハンドも割と強いですし、これ結構アルゼータ、あ、やばいね、アルゼータやべえんだよな。え、ちょ、パーデック、パーデックの方にしてほしい。アルデックだったらあの戦闘で突破できるんですよ、普通に。そのなんか獅子をアルファポンって出してぶん殴るっていうぶん殴ってから考えるっていうことができるんで結構強いんですよね。割とね、その特殊召喚条件みたいなのがあるんで無効にされないっていう説はある、獅子王アルファとかは。メテオニスドライトロン、あーあー、もうそこで打つんだ。いやー、メテオニスドライトロンそこで打っちゃうやつね。オッケー。でリリースからの、あ、もう出しちゃう、なるほど。この辺でなんか増殖する人とかその辺のカードもケアしていくっていうスタイルね。もう出てくると思わなかった。今弁天かなんかかと思ったわ。え、エンド、あ、そんな感じで終わるの。ちょっと一回村クモのオロチの効果発動するわ。村クモのオロチの効果発動してデッキと8枚を除外してこのモンスター特殊化したんだけど、ああ、まあまあまあ、これ無効にされるの別にいいですね。どっちにしてもあの蘇ってこれるんでね、墓地から。で、あとカードとか、もうあいつコストなんだと。いいわ、やば、キモい、いいわ、キモいって。コストでいいわけんの絶対おかしいと思うんだよねこれはね、マスターデュエル犯罪法にね、ギリギリ触れてますね、これ。これギリ犯罪に触れてる法に。まあ、一回無限行為を打ってから考えるか。増殖数値おっせえ、バカだれ。まず一旦無限行為を打って、で、相手のモンスターの効果を無効にする。で、これは打たざるを得ない、打たざるを得ない、はい、よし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 、いいぞ。で、これはチェーンしたら、これ無効にしてくるな、多分。これ無効にしてくる。で、これで CC をアルファ出して、ビッグフット出して、2体でクシーズしてぶん殴っていこう。いや、無効にしない、何、無効にしない、やばい。無効にしない、あれ、これ無効にされる想定で動いてたのに。なるほど。無効にされない想定、無効に される想定で動いてたんですけどね。ちょっと、これされるとなると意味がわかりませんね、これ。ビッグフット、これだから、あれか、今、さすがにこれ、後でよかったな。あ、増殖する字はいいや。増殖する字はまあしょうがない。これだからさ、獅子王アルファ先に特殊召喚してから、あの、村雲の方がよかったですね。あっ！ボクちゃんの、ボクちゃんのかぐやちゃんが、特殊召喚して、カード1枚ドローしていく。で、これ、4000打点出しに行くしかないな。
俺はレベル8のモンスターが2体でオーバーレイエクシエンス召喚ナンバーズ62ギャラクシーアイズプライムフォトンドラゴン。さあ特殊召喚したぞ。無言しろ無言しろ。よしいいだろ、よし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 いいだろ、よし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 。そして俺は獅子王アルファを特殊召喚。そして獅子王アルファの効果発動。獅子王アルファの効果によって相手のフィールドのモンスターと自分のフィールドのモンスター相対をバウンスで誰も通れ取ったよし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 耐えた、これは耐えた。でターン終了か。これで村雲いる、村雲いて増殖する地ある。いやこれであとはですね増殖する地で頑張るしかないですね。まあ何らかのカードは出してくるでしょうやつもね。でアルデック出される前に村雲打ってでエルガンマ OK でアルデックリリースするからここ増殖する地でしょ。いいじゃないか、なかなかいいってなってきたぞ。遊戯王になってきたぞなかなか。さあどうする、展開するか。ライトニングストーンもいい、いいぞ、悪くない悪くはない。そしてアルゼータの効果で1枚ドローさせてもらうぞ。サンダーボルトも悪くない。あともう手数でご利用していけ。アルティメットデクレラなんていうモンスターの向こうは手札がないといけないんだ。俺の手札の方が多ければいつか相手のモンスター突破できる。さあ2体のモンスターで、エクシーズファフニューベータ OK。 誘発来い、なんかちょなんかなんか来い、誘発何らかのカード来い。あちなみにニビルは入ってません。あまりにも引く確率が低すぎるので60枚だからなんか1枚引いて強いカード入れてるんですけど、ニビル入れた方がいいですかねこれ。でメテオニストライトロン OK。 ここで墓地の気候者村雲のおろしの効果を発動。村雲のおろしの効果によりこのカードを墓地から特殊召喚することができる。よしこいつを壁にして耐えよう。パイッでこいつは多分まあやられるでしょう。そこで、サンダーボルトとライトニングストーンの重ね書き作戦ですね、重ね書きしてであと刺繍アルファーとかでぶん殴っていきましょう。弁天ね OK。 いいよいいだろう、相手にとってふさがやる。ちょそろそろちょそろそろなんかエフェクトペーラーとか欲しいな、雪うさぎとか。あーやばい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 ぞ、ぶん回されてるぞ、まずいぞ。バーアルファー来た、バーアルファー来たねえ、ベンテンも来た、やばい。未来リオ来るか、怪獣来た、よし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 、どこの方がいい、これは耐えたらいける、耐えたら返せるぞ。で、デクレラーディバイナーも OK、まあ、そこも通す。3体何、あトロイメン行こう、なるほどなるほど。ユニコーン、まあ、別にいいですよ、ユニコーンはまあ最悪しょうがねえ、それは最悪しょうがねえ。えこれ死ぬよ俺、これ死ぬよ俺。アクセスからどうか、あいいけど、えあと3000打点相手出んのかな、待って、えこれ俺死ぬは聞いてないわ、死ぬは聞いてない。バトル耐えたんじゃないか、耐えた、来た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 、分からせてやる、これが UR の暴力だということを分からせてやる。うらライトニングストーン発動、ライトニングストーンの効果により相手のフィールド上のマジックトラップカード全て破壊する。そして出番です、アルファさん、さらに手札よりマジックカードサンダーボルト発動よし、そしていけかぐや、そしてかぐや効果発動、かぐやの効果によりかぐやを持ってくることができるぜ。8000打点出しゃいいんだな、あとはこれはだから、これ破壊すればいいんだな。あのね、結構難しいのはですね、8000打点をね、用意するのが意外と大変っていう、意外と大変っていう説あって、ね、これを破壊しながらこいつ出すでしょ？で、2級でしょ？ 3000 でしょ？だあと3、4、5000いきゃかるから、いくつ出しゃいいんだ？だから、あと、2100出せばいいんだな、つまりほらアストラルクリボンも特殊召喚してあるよ、これが史上最強できたぜ。そしてレベル8のモンスターが2体でオーバーレイエクシエンス召喚おらギャラクシーアイズフォトンロードヌメロンドラゴンねえから打点用意するのちょっと大変だぜ、いくぜ
おら、これで4連勝だ。やべえ、冗談じゃなく強えぞ。おい、ふざけて作ったけどよ、 UR75 馬力最強なんじゃねえこれ。来たわ、今回ちょっとあのプラチナ1超えて目指すわ。もう月末だけど、今6連勝してるんだけどさ、このデッキもしかして本当に強い？これ実は本当に強い？絶対弱いと思ってくんだけど、本当に強い。これこのデッキ実はシナジー意外と噛んでる。あ、なんかあるね。あ、裏だね、オッケー。まあ、影はサーチできないぐらいは別にいいや、そんなに至るではないけど。ただね、これね、今ね、僕ね、ハンドね、ゴミ弱いんだよね。これ大丈夫かな、こんなクソみたいなハンドしてて大丈夫かなっていう話あるけど。オルタナはやばい、オルタナはやばい。ちょっと待って、ちょっとそれちょうだい。危ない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 。これシンクロもリンクもされず、これ赤非常に危ない。これ非常に危ない。これさ、ハリファイバー出させる前にさ、これさ、こうすればいいんじゃね。リンクリボン2枚入ってるやついないでしょ、多分さすがに。これ多分ね、こうよ、来た。神ゲー起きた。で、もう一回リンクリボン出してもいいけど、もうハリファイバーはできねえ。来た。これはいけるんじゃねえか。まあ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 、白木霊竜までは許しましょう。ああまあ、それはもうしょうがないから撃つしかないよね。パクったモンスターをなんか素材にして相手の効果を無効にするっていうのが意味わからんコンボ決まったわ。意味不明コンボ決まった。よし、オッケー。これが大捕物と禁じられた人しずくのコンボよ。あー弱い、なんて弱いんだ。いやまあでもカグヤ行くしかないね。でカグヤ召喚してて、リンクリボーをしょっていくしかない、まあ、これは一回カグヤ持ってきて、でリンクリボーにぶん殴る、リンクリボーリリースされる、でカグヤで白木レイリュー戻すな。白木レイリューさすがに2枚入ったでしょ。まあ入ったとしても、まあ次のターンでまた戻せるしね。 OK でカグヤ効果発動して、対象は白木レイリュー、ちょお互い手札に戻してっていう効果あるんだけど、なんかあります。さあ来るか。よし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 、戻すことはできた。あとはまあ増殖する G と雪うさぎで頑張るしかねえな。まあこれでこんぐらいで勘弁しといやろ今回は。オルタナティブうぜ、ちょーまオルタナティブ強い。オルタナティブ強いって言ってるのやばいね。なんかあんまり展開してくんねえからよ、オルタナティブが強いんだよこれ。どうせさ、これさ影で戻すよって言ってもさ、オルタナティブさ墓地に行くだけなんで、多分ねこれね、まあ、まあ一応発動し毒ではあるかもしれないけど。あ、どこなん来た、やばい、神引きだ。ちょっとこれあげちゃう。はい、プレゼント for you。 で、カーグヤ召喚、そしてカーグヤの方が発動。よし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 、いいぞいいぞ、これが怪獣かぐやデッキだ、これが怪獣かぐやビート。なんか UR 限定の構築だけど、普通に怪獣かぐやとして意外と成立してる。よし、ほんで、あ、これ羽ボクセットしないとちょっとハンデスになっちゃうこれ。羽ボクセットしてこれでエンドか。押しかかってこいよ。いや、圧倒的影アビート始まってる。ライトニングストーム、なにーくそ、きしょ。うわ、ホワイトオブエンシェントは強い。ホワイトオブエンシェントビート最強だ。まずい、これでまた西岸とリンクリボーが登場するってか。いや、めんどくせえな。で、ブルーアイズ系モンスター出てくれ。ディープブルーアイズ来た、ディープブルーアイズ。あ、オッケー、もうここ撃つしかねえ、雪うさぎ撃つしかねえ。で、こいつぶっ壊せば多分ドラゴン族サーチは入らねえ。で、儀式用のサーチか融合サーチはもう別に。オッケー、いいでしょう。ちょ、なんか怪盗札来てくれ、頼む、怪盗札来てくれ。ちょ、フルドリスマジで腐ってる。あー、割と強い。これ一回かぐやビートするしかねえ。いけ、かぐやでぶん殴っていけ。で、リンクリボの効果使われる、いいだろう。そしてその効果に遅延する必要はねえな、特に。で、攻撃が続けねえ。俺は、ムラクモノロチの効果を発動。ムラクモノロチの効果により、デッキトップ8枚を除外し、このモンスターを特召喚。ダーン。そして、ムラクモでダイレクトアタック。よし、いいぞ。これで、メイン2に入る。これでだな。一旦、マスカレーナ出しといていいんじゃねえか。これでエンドだろ。さあ、これでどうだ。これでだな。まあ、最悪か。ちょ、あのカオスマックスがマジでやばいけど、カオスマックスやばいな。あー、目覚めの旋律
強いなんて強いんだ。いやでもまあ言うても確かにフルルドリスとこであれだな、まあ、村雲いるからこれアクセスまで繋がんなこんな、ま、割と悪くないぞ。トロイミアニコンもできるしアクセスもいけるぞ。これはなんか意外と耐えてる説あるぞ。でブルーアイズチラミセからのオルタナ着地ドーンは OK。 もう最悪これはしょうがねえ。でフルルドリス効果使ってまずフルルドリス特殊召喚してでからの飛行者村雲のろしも特殊召喚しておいてこれでアクセスにもいけるようにしておこう。はい、ま、アクセスの方がいいよなこれ多分。一旦カオスマックス出てくるとしても最悪出てくるとしてもトロイメニコーンで戻すかアクセスどっちかすれば多分耐える。あーまあ手札的にはちょっと捨てたかいので、アクセスですかね。ちょアクセスで耐えましょう。アクセスの4300オルタナ効果 OK。 その効果を使ったらそいつは攻撃ができない。 IP マスカレーナの効果を発動。 IP マスカレーナの効果によるフィールド上のモンスターでリンク召喚を行うぞ。俺は3体のモンスターをリンクマーカーにセット。サーキットコンバインスキル発動ストームアクセス風をつかめリンク4アクセスコールトーカー。いやーこれリンクさん巻き込めたら最強だったんですよね。ちなみにでアクセスコールトーカーの効果とアクセスコールトーカーの効果により IP マスカレーナを素材にした場合4300になれる。これで最悪ちょもうなんかカオスワックスが出てくれ。うわ出てきた。きっつ。いやでも大丈夫だ。カオスマックスは、ドゴランと怪獣で処理できる。なんとかなる。まだ耐える。まだ助かる。大丈夫だ。やつは5000になるが、カオスマックスしか殴れない。オルタナティブは殴れないはずだ。これは耐えたんじゃねえか。ドラッグラビオン何いやマジやめてくれ。待ってくれ。うわぁ逃げろアクセス。アクセス逃げろ。やめろアクセス逃げろ。うわぁくっそ。いやでもなんだかんだ6連勝すごくね。